ニホニハチュンローシです。あ、ごめん、俺だね。そうそうそう。ともじです。今日はワカサギ釣りに来ています。これから穴を開けてみたいと思います。はい、お願いします。開きました。はい、今テントを広げるところです。動物が頑張ってますね、なんかね。はい。おっと、穴はこっちですね。あれ、どこだっけ、穴。右下にあった。あった。はい。テント完成でございます。そして愛酸化の出番ですね。はい、テントの中に入ってきますよ。OK。はい。おっと。素手でいくんだね。まずアンカーを入れます。はい、かけました。そしたらテントの紐に煮しめバンドを絡めて取れた。これでもうテントは飛ばない。回収するときは煮しめバンドを緩めて回収紐を持って一回沈めて縦にして取り出す。すごく簡単。以上です。よし、とりあえず OK。ともじも撮ってます撮ってます。これは一匹釣りました。ちょっとってある。確かに。まあこれ紐がね、うん、糸がね、よれでもう絡んでる。絡んでる。一回外した方がいい。外さなきゃダメだ。あんたのですね、熱を保てない体してるのかな。そう。俺もね、ミイラのゾンビみたいなもん。有吉のあだ名で嫌だろ笑ったんだよね。あんが田中のあだ名。ミイラのゾンビって。嫌だろ俺、すげえ完璧だなって。一番ツボってあれ。渡りある？いや、今んとこない。一瞬そうかなと思って、今、やったけど。そこについた時の振動だ。大ぶりそこを叩いて。こうやってるとか、絶対するように。よし、相手の焦燥になるか。ベース変えて当たりにいくと、うまくすぐ。
じゃあ都合いいカウンターもクソもあったのじゃねっていう感じでカウンターも当てるやんでも渋いやんどうしようそこで当たるやんそこで当たるやんあれ見たくない9層で少数全くダメだどうしようかななんかそれかな9層って1匹曲がり間違ってないって言う乗った。そこがやっぱりそこ落としたの。一応今取ってっから。いや何匹目3匹目。 3匹3匹。いつの間にまだ数は数えれるよ。俺も乗った。なんで乗ってんだよみんな。そこだ。そこがそこ。そこだ。やば。顔 NG でお願いします。赤さにアンテナ。はい。取ったぜ。逆光で見えねえぜ。マジかよ。はい。俺の釣れたぜ。こっちはちゃんと。俺も今0.8。まあでも、何のつけたところで当たりだとそうですね。いや、8見えねえねんもん。ひどいしたね。8で待ったらおしまいだよね。なんか20ミリ。ともじジャンボサイズを釣る。はい、ともじです。順郎氏です。はい、今日の強化です。ともじ17匹。老子何匹ですか26。わでもね、今年渋かったね。ちょっと残念でしたね。まあとりあえずでも天ぷらぐらいにはなるかな。なんとかね。というわけでワカサギ釣りのコーナーでした。またねー。バイバイ。